なぜセミは17年に一度しか地上に出てこないのでしょう。その理由は、サバイバルと数学の戦略にあります。メジチカダのようなセミは、13年や17年といった数の周期で地下に潜んでいます。この特異なリズムは、捕食者が対応するのを難しくし、彼らが地上に現れる時には大量発生します。この数の旅解によって、捕食者を圧倒し、十分な数のセミが生き延びて、次の周期へとバトンタッチできるのです。自然の上位行為をもっと知りたい方は、面白い事実をフォローして、次回のエピソードをお楽しみに。